こちらが日本一のカリスマ美容師高木拓也さんです。お願いします。マジでどの角度でも決まりますよ。ちょっとこれめっちゃいいんだけど。さあということで、店内にやってまいりました。もう俺初めてだからね、ちょっと緊張するね。オーシャン東京やってまいりました。あー、ここにね今日高木くんが待ってくれてますんで、早速行ってみましょうか。すみません、よろしくお願いします。よろしくお願いします。予約をしていました藤森と申します。はい、承っております。今日もお店今閉店した後に開けてくれてるんでね、初めてだって。床とか内装もなんかおしゃれでかっこいいね。いや、何これ、これなんすか。これは、トロフィーなんかわかんないですけど、めちゃめちゃ賞取ってますね、みたいな。これ、あ、高木拓也見て、神カリスマ2023、高木拓也2020 2021 22 23、すげー。他の美容師さんもいっぱい撮ってるな、これ。髪正直切ってるとこ初めて見るんで、いつもゴルフか居酒屋で一緒になるのしかないので、ちょっと緊張してきた。うわー、すごいな拓也、すごいな。ここの主社長、恐れ多くなってきたの。だんだん普段俺あんな感じで接してたけど来た。です。お疲れ様です。お邪魔します。こちらが、日本一のカリスマ美容師高木拓也さんです。お願いします。ちょっと緊張してんの。いや、ちょっといきなり髪触らないで拓ちゃん、そんな感じします。え、緊張してます。いや、緊張するよね。藤森さんが来れる美容室じゃない。いい加減にしろよ。緊張ほぐれたわ。いつもの感じで。確かに髪触られるの俺初めてだからね。確かに。 いつも言ってくんのよ、ゴルフとか一緒にいるとさ、うん、なんかもみあげ変ですよとかさ、うん、まあ、伸びちゃった時とか、ね、もみあげってここね、はい、なんかこうここの、まあ、いや俺が伸ばしちゃってるからね。その切った直後はいいのよ、その美容師さんに、うん、確かに確かに。これ何分かんの、触ったら大体こう髪質とか。いや、髪質変な人も触んなくても分かりますよ。マジで。だってもう会った時、一番最初に会った時にタクが髪切ってよみたいな言ってたじゃないですか、うん。その藤森さんは切ることねえなーって言ってた。切るよ、切るよ。頼むわ。やっぱ一流しか切らないっていうブランド、ね、いや確かにそうだけど、お送りしてるから。ジュニアさんとか小籔さんとかフットさんとかな、はい、でも、はい、今日まで考えたんですよ。え、俺に似合う髪型を考えてくれたって。そう、早く切ってくれってずっと言うから、はいはい、今のままあるから一番いいなと。ちょっと待って、終わりもようこそフィレッジ企画終わりじゃん。でもこの間言ってたじゃないですか、そのゴルフの時に、うん、意外とお客さんはあのファンの人たちはおろしろが好きみたいな。あ、なんかね、俺の女性のファンの人はそうそう、なんかこうやって前髪下ろしてるのが好きっていうけど、俺はやっぱ上げていつも設定しちゃうから。でもほら、もう彼女もいないし、やかましいわ、モテないし、うん、モテないんだってやっぱ女性目線に合わせた方がだって変な話、今の状態って全然悪くないから、はい、今はもう今っぽい、今っぽいの、うん、後ろをこう直した方がいいなとか、普段自分でやるときにもっとイージーにかっこよくなる方法をって映えないじゃないですか。 YouTube 映えはしないから、なんか俺下手になっちゃったっていうか、あの人に頼んでもう変わんないんだみたいになっちゃうじゃないですか。なるほどね。そうそう、だからなんか今日もう完全お任せでいいんですよ。変えた方がいいなと思ってますけど、これって今パーマかけてるんですか。いや、テンパ。テンパ、うん。いや、テンパン別にいいんだよね。どっちがいいですか、癖があるバージョンとないバージョン。やっぱだんだんさ、こう髪のボリュームとかなくなってくるから、うん、やっぱ多少こうふわっとさせてるよ、いつもスタイリングするときは。確かに、うん、まあ、ハゲてはないけどね。うん、うん、ハゲない人だって。ハゲると思うけど。やめろよ、まあ、お客さんにあんま言わないだろ。言う言う、俺は言うタイプ。ハゲると思いますけどはもう絶望じゃん、スタートが。浜谷さんにもすぐ言った。ああやめろよ、浜谷さんに言うの。浜谷さんにすぐ言った。やばいですねって。え、大体わかんの髪質で。でも藤森さん意外と大丈夫かも。本当？うん。じゃあちょっと本当真面目にいきますね。はいはいはい。いやいや、ボケはなしよ。はいはい。
で昨日まではジェラードンみたいにしようと思って。いやいや角刈りじゃねえかジェラードンみたいによく知ってるな若手もちゃんと俺切れるかなジェラードンの髪型、ね、角刈り勘弁してよ、うん、一応王様のブランチもあるからさ確かに昼に角刈りまずいから、うん、髪の毛切って誰に一番褒めるモテたいよそれでやっぱり女性ですよ、ね、女性にやっぱり褒められたいだから男が見てかっこいいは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 い、するんだったらそっちの系統で髪の毛を作るなんかあるよねそういうのもちょっとこう横刈り上げてピチみたいなやつとかいやいやそれはやんないけどやんないけどやってる人多いじゃんあれそうそうまあまあでも本当そういう話で、はいはい、女性のいらないっす男性受けもいらないっすいらない、はい、女性受けだったら本当前髪下ろした方がいいっすマジでガチ、うん、じゃあ女性にモテる髪型作りましょう、はい、なった場合、はい、年下年上、はいはいどれぐらいどっちがいい？いやまあこうね仕事で一緒になったりするのはやっぱ年下の人が多いから、うん、それも違うの年上女性年下だって単純に女の子で前髪が短い人、うんはいはい、長い人こうかき上げてる人、はいはい、どっちが好きですかってなったらどっちかありますよねなるほどね自分の中で、うんうんうん、でも年上の女性はもうちょっとこうワイルドな方がいいとか男らしい方がいいでも今の若い子って20代とか、うん、その若い子たちには、うん、なるだけこう爽やかとか甘い方がいいとかシルエットが丸い方がいいんですよへえそうなのそう、うん、だから若い子に合わせるんだったら前髪下ろしちゃうじゃあ下ろしもできるし上げもできるようにするんで、はい一回下ろす手でやろうと思うんですけど、はいはい、下ろすときに一個問題この癖が問題なんですよ、はい、で今日は3列トリートメントして癖取ろうかなと思ったんですけど、はいはい、そうするとこうやってかき上げたときにこのいい感じのボリューム出ないなるほどどっちがいいですか全然いいよ任しちゃう任しちゃう、うん、さらっとしちゃいますよ全然いいまあ一回ちょっと考えて、はい、一回洗いますすごいねめちゃめちゃ真面目じゃん今日で最後ジェラードみたいな、ね、やめろって角刈りはわかりますいやマジでこんな真面目に手がと喋ったの初めてだ確かに藤森、ね、さんのとの会話中身ないもんあないよ本当にないもんいつもマジでなんか俺マイナスブランディングないそうだけどそんなことないよここ買ってましたっけそこ、うん、買ってた、まあ、今ちょっと伸びちゃったけど、うんうん、ここだけな、うん、もうちょっと砂漠化が始まってるんでじゃあ一回散歩します砂漠化え跳ねてるのここ、うん、嘘だよマジ、うん、うんって本当怖いからやめてでも初めて会った時言いましたよね藤森さん励ますよ言われたよ衝撃だったよ、うん、でも女の人に本当モテたいんですかどんぐらいいやどれぐらいそうやって聞かれると別にそんなになんだけどえでもモテてないじゃないですか、うん、いやいややめろよ言うの本当皆さんモテてないなモテてないこと言うなよ、ね、仕事してる姿いいわよく言われますゴルフめちゃくちゃ下手だけどおいやめろよしやっと俺がマウント取れるとかあったわ藤森さん写真どっちで撮るとかあります？何がコンビじゃないコンビで撮ることあんまないから何本当は左目の方が綺麗なんですよ写真ってこっちで撮ったか漏れないですかあどっちだろう自分でほくろの方をこうやって向いて撮ってるかあそうだ、ね、こっちの方が漏れるでしょんこっちの方がこうやって撮るか撮る方が漏れるでしょ、うん、それはこっちの左の目がでかいんですよ目がうんへえだから毛流れは本当はこっちなのそうなんだそうでもかんなんか別にどっちがいいとかもなんかもう無意識にずっとあと毛のなんかね、うん、毛流れはこっちだだからそうしてんだそうだから逆なんですよ本当うんうんうんだけど、こっちで乾かせるんだったら、うん、こっちもいいこっちの方がいいへぇー癖毛は癖毛で調子いい部分があるじゃないですか、うん、藤森さんの中で、うん、それはどうしますなくしていいいやだってせっかく拓也に任せんだったらそれはもうお任せで好きにやってほしいだって色変えれないじゃないですかいや色も別にいいけどね色、うん、だってチャラ男になっちゃうからだってチャラ男ビジネスチャラ男もうやめるんすよねやめるとかやめないの話じゃないからあれビジネスチャラ男はそうなんですかそうよそういうもんだからえ本当にだからそのチャラくしていいんだったら、うん、完全ブリーチして短髪して超大変身させるその代わり、うん、急にブランチとか、はいはい、
びっくりするじゃん。ブリーチって何色になるの？え、金髪。金髪？うん。結構マジで何やっても似合いますよ、基本的には。あとは自分の中のキャラクターをどっちに持ってきたいかなんですよ。はいはい。で、年下の…いや、キャラクターもくそもないからです。いや、年下の女性に、うん、いいねって言われる感じするのに、はいはい、結構頑張っちゃったね、金髪して短髪してワックスつけて、うん、で、結構ハードなんですよ。しかも普段のプライベートでサウナも行かれるじゃないですか。確かにブリーチすると色抜けるの早いんで、サウナが。それちょっと大変かもね。そう、うん、だけど、僕としてはあんまり変わってねえじゃん、マイナスブランドじゃないですか。いや、そんなことないよ。いい髪型に仕上がったら別にそれでいいんですよ。その変える劇的チェンジだけがあれじゃないから。それタクヤはクセ毛なの？俺クセ毛です。で、僕もその今からやろうと思ってトリートメントをやってます。まだちょっと伸ばしてんだ。そう。へえ。月に1回ぐらい。あ、それそのぐらいの何スパンでやったら、うん、いい感じにサラサラになるんだ。なりますよ。藤森君の毛はなる。あ、じゃあ俺もやろうかな。月に1回。月に1回予約取れる。予約取れない。マジで予約取れない。うん、本当にここすごいよな。それで友達だからとかないか。開放して何分ぐらいでもう予約埋まんの？今どんぐらい？1分。1分で1ヶ月埋まんの。うん、すごっ。じゃあちょっと本当に、はい、見てる皆様には本当申し訳ないんですけど。うん、結構普通に若者の女性にモテる感じしますよ。はい、お願いします。本気出しますよ。本気出してよ。カリスマの本気出してよ。うん、多分痩せましたねってなると思いますよ。痩せましたね。うん、で顔締まりましたね、ちっちゃくなりましたねって。髪型で、うん、へえ。前髪下ろすとさ、やっぱ顔ちっちゃく見えるじゃん。まあまあそれもありますね、その分。でも一応両方できるようにするんで、はい、ただ下ろしもやってみてください。うん、おろしがやれるならやりたい。だっておろし用に切るから、うん、一応両方できるように両パターン今日お見せしますけど、はいはいはい、それでちょっと聞いてほしいですね。なるほどね、うん、まあ、視聴者の皆さんに聞けばいいね、うん、どっちがいいか。男の人はね、やっぱ上げの方がいい。いや、俺もつい上げちゃうんだよ、やっぱ、うん、俺もそう、上げる方が好きで。うわ、結構マジ何でもかっこよくなるな。え、嬉しいこと言ってくれるね。うん、結構かっこくなりますよ。ほんと？うん。うわー、どっちにしようかな。いや、結構癖がいい感じなんですよ。そうなんだ。うん。いや、マジで結構思ったより藤森さんね、はい、素材いいわ。え？そうなの？髪質がいいってこと？うん、俺はこういう毛が好き。へえー、ちょっと嬉しい。本人は結構嫌だと思います。いや、なんかやっぱ扱いづらい。扱いづらいじゃないですか、うん、でも、これね、僕もこういう毛質なんですよ。あ、そうなんだ。そう、だから毛質が自分は悪いから、うんうん、だからカット上手くなったと思ってる。なるほど。結構コンプレックスぐらい俺嫌だから、うん、自分の毛が、うん、だからこの癖をどうやって活かせるかは他の人より長けてる。これ結構続編あるかもな。うん、単発したらマジでイケメンになってる。本当に？うん、単発？うん、俺マジで久しくしてない、単発なんて。え、単発にしていいんだって本当はしちゃいたいぐらい。単発ってどのぐらいのこと？かつての、はあ、うん、佐藤健くんぐらい前髪上げて。ああ。めっちゃ似合うよ。めちゃくちゃ似合う。いや、やったことない。けど結構ほら、藤森さん俺もう関係性があるじゃないですか。ああ、で、後藤さんの時も聞いてましたけど、うん、普段自分でやらない、髪の毛あんまり正直どうでもいい、うん、で髪の毛に関して関心がないから、俺がどんなに単発してこういう風にワックスつけてくださいってやらない。まあね、そうなのよ。これもう良くないけど、やっぱギリギリの時間に入ってテレビ局とか入って、もうセットももうパパって、うん、大御所ぶって、いや大御所ぶってじゃないの。やっぱもうそんなにこうね、余裕があるスケジュールでもないから、うん、パパってやっちゃうな。確かに。そうでしょ。でもなんかちょっといい感じじゃない？いや、めっちゃいい感じっすよ。今多分、うん、ナチュラルにパパってやってるだけだけど、動き出せる。動きなんか出るね。うん、え、癖だけだ。癖と融合させるから、はあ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 、そういうなんか新しいケミカル使わなくていいか。カリスマじゃん。カリスマなの、タクヤ。
藤森さんよりはね赤髪のカリスマじゃん。そうですよ、まず伊達じゃないね、日本一の称号。数々のモテなかった人をね、うん、モテ王に変えてきたから。やっぱね、うん、それのためにオーシャン東京に来る人もいっぱいいるわけだから。みんながそうやって言ってくれるから、うん、これも自信が彼女できましたみたいな。なるほどな。じゃあこれであのできなかったらタクヤのせいにするかな。全然いい、全然いいけど、どうせさ振るじゃん、うん、その世に出してない話するなよいっぱい。上げパターン、はい、これ上げパターンですね、うん、まあ俺が普段やってる髪型に近い、うん、の爽やかバージョン。爽やかバージョン、はい、どうぞどうぞ。めちゃめちゃかっこいいじゃんねえ。結構いいと思うんだよ、うん、コージ。すごいっすね、タク。もう俺今途中からニヤニヤしちゃってたけどめちゃくちゃかっこいいじゃん。これ自分で言うのも恥ずかしいけど、360度かっこいい男にしよう。天才だな。そこ見ててください。このまま俺がね、そう、そして横から見たらここはくぼむようになる。はいはいはい、ここが膨らむようにしてあるから、おこうくぼむんですよ。そうすると頭ちっちゃくなる。確かに。そしたら真後ろ見てもいや、ここにキュッてなるから360度かっこいいよ、うん、頭ちっちゃくなる。めちゃくちゃよくめちゃくちゃいい。上げバージョン、いつもやってる上げバージョンとはいえもう全然違うよね。いや、マジでどの角度でも決まりますよ。ちょ、これめっちゃいいんだけど。でもこれじゃないんでしょ、今日の目的の髪型は。今日の目的はこれじゃない。これは通り道なんでしょ、うん、天才か、おい。通り道ですって。好き好きはありますよ、藤森君が好きなのはこれね。今の若い子は、いや、俺自分的にも正直すっごい好き。女子が好きなのはこれじゃないから、はい、違うの、はい、いや、拓也ゴルフ、ゴルフ下手くそとか言って悪かったな、今まで、うん、もうでもほら、二度と切んないから。これ今シャワー出た直後にちょっとタオルで拭いて、で今度下ろしたバージョンの作り方ね。これやっぱ作るとこみんな見たいんだよね、うん、やっぱ結局仕上がりも大事だけど、どうやってその髪型作れんのが。そこら辺はちょっといいの写して。いいですよ。ワックスは何目、固め、柔らかめ。ワックスはね、手つけちゃってる、このうちの青いの、はいはいはい、を枝豆2個分枝豆2個分こんぐらいね、うん、はい、でちょっとこの半乾きでもうワックスつけていく、つけていく、はいはい。それを教えといてくんないと俺自分で再現できないからさ、後日癖もう出していいから、うん、ただ後ろからつけてください。前からつけちゃうと束出すぎちゃうから、はいはい、前は最後、はい、後ろに厚めに、そう、後ろ最初つけて横つけて、うん、上、はい、こうやって散らすだけでいいです。なるほど。騙されたと思って2分、うん、2分、うん、こうやってやってんの、うん、あ、そんなにね、時間かけんだ。そんなに時間かける。いや、時間かけるってか俺だってもう一回ほらバッて塗って終わりぐらいだもん、いつも。こうやって散らすのが大事なの。そう、じゃないと動き出ないから。あ、そういうことね。これ勉強になるね、うん、でも藤森さんの場合は2分なの。なんでかって言うと、うん、髪乾かさない、はいはい、水分を吸収しちゃう毛で、うん、なおかつ癖毛だから撫でてあげないと馴染まない。はい、要はパンケーキ作るときに、うん、卵と粉と牛乳、うん、しっかり混ぜないとダマになるじゃないですか、はいはいはい、みたいな感じで、要は混ぜたいんですよ、ワックスと水と癖を、はい、だから、しっかりこうち、あの馴染ませて、そう、まどらしてる感じ。ただこう表面にワックスをつけるだけじゃダメなんだ。そう、全然勘違い。モテたいんだったらね、はい、モテたいんだったらそれやんないとか。全然勘違いした、スタイリング。おろしバージョンするんだったら癖あるから、うん、これ生かした方がいいんだ。インサート出せるか分かんないけど、はい、ジェネレーションズのアラン君、はいはい、インサート絶対出せないです出せない。あの潜在写真絶対借りれないです俺が手でイラスト描こうかいや、それ炎上するわ。アラン君みたいにツヤがあるんだけど無造作で、はい、あのパーマっぽい質感。意外とこの
癖気もやりようによっちゃいい感じに生きるんだ。うん、全然いける。切り方次第で。こうやってやるといいかもね。乾かすだけだったら坂口くんみたいになりますよ。坂口健太郎くん、うん、最高じゃん。俺白浜アランくんにも坂口健太郎くんにもなれんの。俺最高じゃん。タグヤ、うん、喋んなきゃ、ね、いや別に仕事だからそれは、うん、これでいいぐらい。だいぶ良くない？本気出すんだったらもっとこの後に、はい、藤森くんがやるんだったら、はい、多分マックス濡れてる時に今のやつつけて、ちょそれ今日全部買っていくから、はい、とりあえず教えてな、はい、この髪型の時このワックス、うん、この髪型の時こうやって2分間散らしてくれれば自分でもこれぐらいできる、はい、いやこれぐらいできるとか、これだけできたらもう大満足なんだよ。撮影でするんだったら、うん、もうちょっとこうこの後に自然乾燥した後もちょっとワックスつける。はい、そのバージョンも見ます。えこのバージョンこれぐらいあの無造作。いやいやもう拓哉がいいとこまで全然とことんやってくれていいよでもめちゃくちゃいいけどね。一応ちょっと最後やろうか。それだけ。これでまだ完成じゃないんだって。すごい。今だと根元から毛先につけてつけて散らしただけだから、うん、最後ちょっとつまんであげると、うん、こういうなんかくせ毛の人ってやっぱホワホワが出ちゃうから、はいはい、ホワホワをちょっと整えてあげるのができるのが一番いいけど、あの美容さんいつもやられてる美容さんいるじゃないですか、うん、あの人はできると思う、うん、みんなはどれが好きなんだろうな。これちょっともう投票しましょう。もうファン投票します。どの髪型が好きなの投票してもらいます。いや正直どれもいいけどな。前髪ちょっとこうギリ目にかかるかかかんないかぐらい。あなるほど、ね、できるかな俺こんなの。でも今その長さにしか切ってないから。あなるほどね、うん、アンアンの表紙の時みたいな。めちゃくちゃ褒めてくれるじゃん。アンアンの表紙ないだろ。ないよそんな。わかんない、俺裸でやるかもしんないよ。さあじゃあ3パターン目ですねこれ。でも普通にこうやって上げてもいいですよ。うんそうね、うん、これでもこれでも全然いいもんね、うん、こうやってグリース。へーつけてない今水ですけど、うんうんうん、今までよりここが締まった感じわかります、うん、そうそんな感じになるからる、ね、全部刈らなかったのはそれです。今はまあ洗いざらしなんで、でもこっから今度下ろして、うん、下ろしたまた別バージョン、下ろしたサラッとバージョン、下ろしたサラッとバージョン、うん、一番サラッと、もう今の若者の。すげえな、楽しみだな。今ミルクつけてます。ミルク、うん、トリートメント、どれどれ、ちょっと覚えておくから全部買ってくからそれ、うん、それね、ホイホイカプセルみたいでしょ、はい、何それをつけるとさ、ミルクって何なの。トリートメントです。トリートメント、そう、濡れてる時、はい、だから今回は乾かさないといけないんで、一番藤森さんがやらないやつですね。なるほど。それはまあ全体的につけて洗い流さないタイプなんで、うん、乾かしてドライヤーです。はい、やらないけどブランチとかでこれでやったら結構良かった。なるほど。藤森さん前髪がくせっ毛なんで、今でもこっち行っちゃったり、うん、こっち行っちゃったりするじゃないですか、はい、だから上からこうやって乾かすより一番厄介なのは前髪なんで、一番最初に前髪をやっつけるよ。へえ。両方からこうやってやるとまっすぐになってくる。なってくる。へぇ、ドライヤーでもある程度伸びるんだ、髪って。伸びますよ。あ、ほんとだ、前髪なんか癖なくなってる、ドライヤーで。そう、だから右側から乾かして、これもどっち順番でもいいですけど、まず右側から乾かして。いや、俺マジでこれがもう長年のずっと悩みだったの。バーってやると、うん、必ずなんかもうくるってなるから、あ、もうダメだってやっぱ上げちゃうの、いつも。だから下ろすの嫌だったんです。そうですよね、うん、だから一番最初前髪から乾かしたらなんてことないから。へえ。これ癖ある人めちゃめちゃありがたいよ、この乾かし方。ただ乾かすのとカットが揃ってないと意外と、まあ、要はあくまでもそういうカットをしてあるってことね。うん、なるほど。カリカリスマ風をさ、冷たくするの意味あんの？いや、暑いから。ああ、そういうことないですけど、一番は髪の毛って
温めて冷ます時に一番記憶するんですよ。へえ、うん、変な話もう乾かしてこのままでも全然いいぐらい、藤原さんの場合は。そうなの。今このちょっとくるってなってるの分かります。これを例えばこれちょっと裏技ですけど、はい、うねってね、ゆるんってなってるじゃないですか。それありきで今日は切ってるんですよ。これを例えば前髪をあったかい風で、あったかい風でこう引っ張ってくる、引っ張ってるっていうかまっすぐにして風を当ててくる。でその後にちょっとこのまま置いてあげる、何もこう引っ張ったままに、そしたらまっすぐになる。へえー、すげえ。でそうすると今日は癖が出る状態で合わせてるんで長くなっちゃうんですよ、藤森さん今日は。なるほどね。だけどもし本当に綺麗にこれ視聴者の人が前髪どうしてもうねるの嫌だな、でもアイロンはめんどくせえな、だったらあったかい感じでこうやって手で引っ張ってあげるっていうか伸ばしてあげる、でこうやってあったかくなるじゃないですか。それをこれちょっと時間ちょっと待つと冷ます、冷ましてあげる、そうするとまっすぐなる。おお、すごいね。でも今日はもうこのくるってなるの込みでカットもしてくれてる。そう考えてるからそこまでやる人じゃないの。神カリスマ、マジで嬉しそうだよ本当に。もう最後は本当これでいいかなと思って。てか若いね。若い、若返った。これアイロンしたらもっと爽やかになる、アイロンします。いいよ、してみます。いい、うん、これちょっと乾かしただけ、はい、もう最後これにしよう。何にもしたんやこれ。韓流藤森ヘア、韓流スターじゃん、韓流藤森ヘアじゃん、意外とそういう方がいいかもね。こんな人はそうなの。いや意外と多分本当に恵比寿にいるモテはこんな感じよ。あれエビ横行っちゃおうかなこのまま今日。おい、いや一人で行ってください。いやすっげえ、いいね。ちょっとアイロンしますね。いや男受けはさっきの2つの動きがある方ね。そう、でも女の子はやっぱこういうサラサラがいいんだ。でもともと今日やろうと思っていた3熱トリートメントっていうのは、うん、この藤森さんの癖がなくなるんですよ。はい、あ、じゃあ本当に普段からこんな感じになるんだ。そう、でもそうするとさっきみたいな髪型が逆にしづらくなっちゃうから、ふざけて時間あれだしとか言ってたけど、はい、どちらかというと全部やるんだったら癖生かした方がいい、うん、なるほどね。伸ばしたい時はちょっとアイロンで伸ばすと方がヘアメイクさんもいるし、別に自分の時は上げていってテレビ見る時はえなんか藤森くん最近可愛くないみたいなで会ったらうわめっちゃオラオラじゃんチャラみたいな方がこうプライベート的にもいいじゃん。そんなプライベートなところで演出してくれんの。そうプロデュースしてくれんの、うん、やっぱりね、あれだけ2人でこう夜な夜な全然聞きたくもない先輩のこう恋愛相談を俺のね、そうハイボールを飲みながら、しかも2人とも飲めないっていう、な悪いな、いつも俺の失恋話ばっかり聞かして。そうだね、うん、あなんかモテ男みたいな雰囲気出たけど、うん、あモテてな、あやめろ言うな、言わないでくれそれ。モテてないじゃん。で最後オイルをつけます。はい、さっきのはミルク乳液タイプ、はあはあ、今つけるのはオイルタイプ。ヘアオイルね、ツヤがより出るね。ツヤも出るし髪の毛サラサラになる。へえ。ただ表面つけるだけじゃなくて馴染ませるのは癖づけてくれた方がいいです。あ一緒、さっきみたいにこうやってやるのは。あでもあそこまでは散らばらないんだ。もう今もう散らばらアイロンもしてるし、アイロンしてるし、はぁなるほどね。でもこうやって雑にやってもおいい形がなるようにしてあるから、ええ、はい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 、ワックスつけてんのか分かんないぐらいのナチュラルマッシュ、うん、ナチュラルマッシュっていうな、うん、かわいい感じだねこれは。なんかねだからやっぱ本当に女の子がこういうの好きなのかな。でもファンの人とかは、うん、女の人はもうこうやって下ろしてるのがずっといいってずっと言われるの、いつも。あげないでとかって。本当にそうだと思いますよ。そうなの、うん、やっぱ違うね、男と女の人です、この好みが。うん、こんぐらいの方が多分、はい、いいんだよ。サラサラヘア、うん、ほぼないからね、俺こんな状態サラサラだから、うん、すごい癖あるからさ。もう一個だけ、俺の中で一個確かめたいのがある。なになになに。
これもし3熱トリートメントしてたら、うん、勝手に今のになるんですよ。はいはいはい、一回やってみよう。メメじゃん、これメメじゃん、もうスノーマンのメメじゃん。俺が今一番好きな日本で目黒蓮くん、うん、そういう感じだから、それをや3熱トリートメントやるとさっきの下ろしてるバージョンとこれができる、はいはい、なるほどね。じゃあ今日俺4パターン手に入れたってこと、うん、どれがいいかだよね。メメ手に入れてるじゃん俺、メメそれは似合うんだよね。ダンシンダイナマイオーダイナマイじゃん、もう俺これ今一番好きだから、メメブランチで会ってからもう俺メロメロ。いや、ありがとう。その目黒蓮くんは、うん、ほんとこの辺落とすから、なんか落としてるよね。そうそう、落とすと、はい、ここちょっと長いんですよ。なるほど、3ミリ。なるほど、それ切ったらもうほんと目黒蓮くんの髪型と全く同じなんで最後はね、ちょっとあの当初予定になかったんですが、あ、僕のわがままで、メメバージョンを作ってもらいましたあのどうかスノーマン目黒蓮くんファンの方、あのね、心は穏やかにしてください。僕はもう決して本当ただのファンでこうやってるだけなので、もう一緒にあの共演した時になんて綺麗な顔してね、なんて素敵なあのビジュアルなんだろうということで、ちょっと今タクヤに無理を言って作ってもらった、藤森めめバージョンです。で今日結果もう4パターンやってもらったんでね、4できた。ちょっとここでもう一回振り返ってもらいたいんで、今回高木拓也君に作ってもらった髪型4パターン、どうぞこちらです。ありがとうございました。ありがとうございました。本当に本当にありがとうございました。楽しかった。よかったです、喜んでいただけて。ウキウキしちゃった。これで彼女作ってね、うん、てか改めてだけど、タケヤすげえんだな。ありがとうございますゴルフ以外はゴルフとお酒しか一緒にしたことなかったマジで本当にありがとう。ありがとうございます。すいません、ということで、はい、もう二度と来ることはないと思う。そんなこと言わないで次やってよ第2弾単発なんかものすごい覚悟できたら。ちょ正直やっぱもうやりたくなってきたよね。次どんな髪型にしてくれんだろうっていうワクワク感が。もうマジめちゃくちゃ何でも似合いますよ。マジで。うん。じゃちょっとまたガチで。また来ていいかな。はい、予約取るから。うん、予約取った。1分で締め切っちゃうんでしょ。うん、はい。締め切ってないです。埋まっちゃうだけ。埋まっちゃうでしょ。うん、なんかもうすぐ連打すっから。はい。よろしくお願いします。はい。ありがとうございました。ということで今日はオーシャン東京高木拓也カリスマ美容師さんに来てもらいました。ありがとう。ありがとうございます。Thank you。何その冷めた顔ようこそフィレッジへ。